リスナーの皆さん、こんばんは。今日は2025年10月9日木曜日です。時刻は午後8時30分。いつものように今夜も皆さんの耳に最新のニュースと深い洞察をお届けします。スタジオには私、ケンジと、そして皆さんこんばんは。元気いっぱいのゆきです。今夜もケンジさんの深い話に食らいついていきたいと思います。食らいついてくれると嬉しいな。さあ、今週もググられたホットな話題をいくつかピックアップしてみたよ。まずはやはりこの方の話題からかな。なるほど。もしかして広メス涼子さんですか？そう、まさにそれだよ。彼女のニュースが今週も多くの人々の関心を集めているようだね。ゆきちゃん、まずは概要をお願いできるかな？はい、承知いたしました。女優で歌手の広メス涼子さんに関する検索が依然として多いみたいですね。1980年7月18日生まれで高知県出身の広メスさんは90年代後半から2000年代にかけてドラマビーチボーイズとか元カレとか、あと義務と官能なんかでもめっちゃ人気でしたよね。歌手としてもマジで恋する5秒前なんていうヒット曲もあって、まさに時代のアイコンって感じでした。あの頃の彼女は本当に輝いていたね。時代を象徴する存在だった。それな。でも2023年には週刊文春の報道で不倫が報じられて、所属事務所との契約を解除されちゃったんですよね。その後の活動については本人さんの動向に注目が集まっているって感じです。検索ワードとして広末涼子165キロとか広末涼子オールスター感謝祭っていうのもあったみたいなんですけど、これについては直接的な関連情報は今のところ見当たらないとのことでした。ありがとうゆきちゃん。しかしやはり人々の関心は根強いものがあるね。彼女がどれほど社会に影響を与えてきたかを示す一つの証拠とも言えるだろう。そうですね。でもケンジさん、160キロって何ですかね？まさか時速？そうだね。普通に考えればその数字に彼女のイメージを直接結びつけるのは難しい。おそらく何か別の文脈での数字がたまたま彼女の名前と一緒に検索されたか、あるいは全くの誤情報が広がった結果かもしれないね。オールスター感謝祭もおそらく過去の出演歴を探る動きではないかと推測できる。なるほど、そういうこともあるんですね。てか、一度ああいう報道が出てしまうと、もうずっと話題になり続けるのってなんだか大変ですよね。まあそうだね。特に影響力のある人物にとっては一度の過ちが長く尾を引くことになる。しかし裏を返せばそれだけ彼女が人々に愛され注目されている証拠でもある。彼女の今後の動向が私たちに何を教えてくれるのか静かに見守りたいところだね。深い。私も見守っていきます。さて、では次は少し思考を変えて、スポーツの世界に目を向けてみようか。本日10月9日に MLB のナショナルリーグディビジョンシリーズでシカゴカブスがミルウォーキーブルーワーズと対戦したというニュースが入ってきている。ゆきちゃん、このあたりの情報も多くの人が検索しているようだよ。わあ、野球ですね。私詳しくはないんですけど、MLB ってすごく規模が大きいってイメージです。そうだね。特にこの2チームは歴史あるライバル関係にある。2002年以降、今日まで299試合が行われていて、カブスが140勝、ブルーワーズが159勝とかなり拮抗しているんだ。まさに今日が300試合目になるわけだね。へえ、そんなに接戦なんですね。で、今日の試合はどうなったんですか？昨日10月7日にはカブスがブルーワーズに3対7で敗れ、その翌日の10月8日には4対3で勝利している。つまり今日の試合は両チームにとって非常に重要な一戦だったはずだ。カブスは1871年創設という MLB でも最も歴史のある球団の一つで、
2016年には108年ぶりのワールドシリーズ優勝を飾っているんだ。108年ぶり、それってめっちゃすごいことですよね。日本の選手もいるんですか？そうだよ。シカゴカブスには日本の鈴木誠也選手と今永昇太投手が所属しているんだ。鈴木選手は打率2割4分5厘、本塁打32本、打点103点。今永投手は防御率 3.73 で9勝8敗の成績だ。彼らの活躍も日本のファンが注目する大きな理由の一つだろうね。なるほど。日本人選手が活躍していると私も応援したくなっちゃいます。今日の試合結果はどこでググればわかりますか？そういった試合速報はスポーツナビやフラッシュスコアなどのサイトで確認できるよ。多くの人がまさに今日の試合結果を待ち望んでいるだろうね。このディビジョンシリーズはワールドシリーズへと続く重要なステップだから一層熱気が高まっているんだ。そういうことなんですね。私もワンチャン結果をググってみようかな。さて次のニュースは少々重い話題になるけれども、これも非常に多くの関心を集めている。 AI 開発企業オルツの元社長らが金融商品取引法違反の容疑で逮捕されたというニュースだ。ゆきちゃん、この件については何か感想はあるかな？AI の会社が？それはちょっとびっくりです。急成長してたってメディアでもよく見かけましたし。そうだね。報道によると、創業者の米倉千柿容疑者や前社長の日置智雄介容疑者ら4人が4人で2022年から2024年にかけて売上高を過大に計上し、虚偽の有価証券報告書を提出した疑いで東京地方検察庁特別捜査部に逮捕された。粉飾決算により約100億円から128億円の売上高が過大に計上されていたとみられている。100億円超え。うわー、それはもう想像もつかない金額ですね。何が起きていたんですか？関係者によると、米倉容疑者は逮捕前の調べで容疑を認めているということだ。オルツは以前 AI 時事録などのサービスで急成長を遂げた企業として注目されていた。しかし不正会計疑惑が浮上し、第三者委員会の報告書で架空の売買による売上高の水増し、いわゆる循環取引が指摘されていたんだ。循環取引？それってなんかお金がぐるぐる回ってるみたいな？まあそうだね。簡単に言えば、実体のない取引を繰り返して売上があるように見せかける手法のことだ。例えば A 社が B 社に商品を売ったと見せかけ、その商品を B 社が C 社に、そして C 社がまた A 社にといった形で、実際には物の移動がないのに書類上だけで取引を繰り返すことで売上を水増ししていくんだ。なるほど。それはずるいですね。てか、そんなことってバレるんですね。もちろんバレるさ。監査や税務調査、あるいは内部告発によって明るみに出ることが多い。この問題を受けて、オルツは民事再生手続きに入っていて、一部のサービスは終了予定となっている。このような事態に至りましたことは誠に遺憾とコメントし、捜査には全面的に協力する姿勢を示しているけれど、企業としての信頼は大きく失われたと言いざるを得ないね。なんだか AI っていう最先端の技術を扱っている会社なのに、こんな古典的な詐欺みたいなことが行われていたっていうのがなんか悲しいです。全くその通りだ。技術の革新とそれを扱う人間の倫理観や経営モラルが常に並行して進化していく必要があるということを改めて突きつけられた事例だと私は思うよ。次に私たち全員に関わる重要な統計調査に話そうか。2025年には日本の国勢調査が実施されるんだ。これは5年に一度行われる日本で最も重要かつ基本的な統計調査だよ。国勢調査？なんか聞いたことあります。あれってなんか答えないといけないんですよね。その通りだ。統計法に基づき調査対象者には回答の義務がある。もし調査を拒否したり虚偽の回答をしたりした場合には50万円以下の罰金が課される可能性もあるんだ。罰金？それはめっちゃ怖いですね。てか実際に罰金になることってあるんですか？
まあ実際に罰則が適用されるケースは非常に稀だよ。通常は督促や再依頼といった形で対応される。しかしそれだけこの調査が国にとって重要だということの表れでもある。今回の2025年の調査は22回目となるんだ。22回目か。そんなに前からやってるんですね。でもなんでそんなに大事なんですか？国勢調査の結果は行政運営、防災対策、福祉施策、インフラ整備など私たちの生活に直結する様々な分野で活用されるんだ。例えばどこに学校や病院が必要か、高齢者支援の予算をどう配分するかといった政策決定の基礎となる情報を提供している。なるほど。じゃあちゃんと答えないと私たちの住みやすい街づくりとかにも影響が出ちゃうってことですね。どうやって回答するんですか？回答方法はインターネット、郵送または調査員への提出といった方法がある。いずれにしても政府からの公式な通知を待って正しい方法で回答するようにしてほしい。そしてゆきちゃんが言ったように国勢調査をそうそった不審なメールや訪問者にはくれぐれも注意が必要だよ。そうですね。怪しいと思ったらちゃんと確認しないと。なんか自分の情報が私たちの暮らしに役立つって聞くとちゃんと答えようって思いますね。さて、今日最後に話しておきたいのは、まさに今、私たちの生活に直接影響の及ぼしかねないニュースだ。台風第23号、国際名ナクリーが日本の南を北西に進んでいるという情報だ。うわー、台風ですか？最近天気予報でよく耳にしますね。現在、2025年10月9日現在、台風23号は日本の南を北西に進んでおり、10日には沖縄大東島地方付近を通過し、11日頃には奄美地方へ、そして12日頃には九州の南に達する見込みだ。へえ、結構日本列島に近づいてきてるんですね。その後はどうなるんですか？その後、進路を東寄りに変える可能性があり、3連休には西日本、東日本の南を東進する恐れがある。太平洋沿岸では警報級の高波や大雨、そして暴風に警戒が必要になってくるだろう。3連休に、それってまさかお出かけの予定とか全部ダメになっちゃうかもってことですか？その可能性も否定できないね。過去の事例を振り返ると、2004年10月には台風23号が紀伊半島などに上陸し、甚大な被害をもたらしたことがある。また、少し前の話になるが、1965年9月にも台風23号、24号、25号が相次いで上陸接近し、全国で暴風と大雨による大きな被害が出ているんだ。うわー、そんなにひどい被害が出たこともあるんですね。それはちょっと、いやめっちゃ怖いですね。そうだね。自然災害は予測不可能な面も多いが、過去の教訓から学び、最大限の備えをすることが重要だ。常に最新の天気予報や台風情報に注意を払い、自治体からの避難情報などにも耳を傾けるようにしてほしい。ウェザーニュースや天気 .jp、ヤフー天気、災害などのサイトで確認できるから、ぜひ活用してほしいね。はい、私もすぐにググって確認してみます。皆さんにもぜひ気をつけてほしいですね。さて、今日のニュースはこれで全てだ。お付き合いいただきありがとうゆきちゃん。そしてリスナーの皆さん。ケンジさん、今日もめっちゃ勉強になりました。皆さんもどうか週末は気をつけてお過ごしください。それではまた来週この時間にお会いしよう。またね。